ああ、その技を使うのはやめておくんなまし。スカルダン、ポートエリアにいるらしいろ。ポートエリア。なんかさっきからさ、会話をちゃんと理解してそうやって行き先を決めてくれるのね。ありがとう。あ、なんか落ちとる落ちとる。やっぱり目ざといやつ。こっちから入るんか。あ、ここやね。よし。で、この辺にもなんかポケモン出てきそうやけど。小さなキノコ。なんか小さなキノコゲットしたよ。なんだなんだ？ここもコイルかい。街中にはコイルしかおらんのかな、もしかして。なんかそういう気がする。よし。ってことで。いけ、コラッター。まあなんかしばらく、コイルばっかり出てきそうな気がするけん、ちょっとやめとこ。お、ニャースやん。お、ハウ。おー、あゆな。ここだよ、美味しいもの。マラサラ食べれば、ポケモンと仲良し。仲良しポケモン、勝負でいい動き。とにかくポケモンが可愛くて、マラサラあげちゃうんだよね。さーて、ポートエリアで叫ぶとするかな。本気のじいちゃんに勝つぞーってね。マラサダもスカルダンも両方気になっちゃうろ。ポートエリア？ポートエリアにはスカルダンがいるって言ってたよ。あ、目的地が表示されなくな、あ、表示されてた。びっくりした。ん？なになに？勝負してるのこれ。何を立てるか知らないが、とにかく地ならし。何でも基礎は大事だぜ。何を立てるか知らないが。あ、なるほどね。お仕事中なのね。ぐわぐわ。ゴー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 。何言ってんのかわかんねえや。あのおじさんのポケモンではないってことかな。ハウオリシティポートエリア。やってきたよ。スカルダンって、あ、キャプテン。はい、イリマです。よよよ、挨拶なしか俺たちスカルダン、ん、挨拶なしが俺たちスカルダンの挨拶。なんか来たよ、なんか来たよ。ほら、変な奴らがやってきたよ。ポーズ出すさ。キャプテンのポケモン俺たちにくれないっすか。あ、トレーナーズスクールの、早速ハウオリに来たんですね。無視。おいおい、すかした野郎にすかされてるじゃねえか。一丁やるっすか。やれやれです。人のポケモンを取ったら泥棒ですよ。アユナさんでしたね。そちらの相手をお願いします。こちら片付けますので。お、やってやろうじゃねえか。なんか言えよ。おい、ムー、ポートエリアのスカルダンとポケモン勝負ろ。やってやろうじゃねえか。俺がポケモンを使いこなすすごいとこ見せてやりますか。絶対すごくないけん。おお、ここはなんか無駄にかっこいいよね。無駄に。スカルダンの下っ端が勝負を仕掛けてきた。さあ、ポケモンは何だい。ズバッとー。ってことは、ってことはだ、私のコイルの出番だね。ポケモンコイル、いけー。レベルはちょっとこっちの方が低いけど、頑張って活躍していただこうじゃないの。よし、大丈夫。さあ、電気ショック。うおー、いけ、電気ショック。お、いいねいいね。レベルなんてもろともしないぜ。しかも麻痺させた。いい感じや。どこいる。ほらほらほら、おっしゃ、効果抜群。コイルよくやったね。お、レベル7に上がった。やったやん。新しくマグネットボムを覚えた。何マグネットボムって。それもなんか電気系の技かな。スカルダンの下っ端との勝負に勝った。マジっすか、終わりっすか。アユナは賞金として256円手に入れた。なんかさ、あの何、スカーフかなんかバンダナなんかわからんけどさ、あれのせいですごい歯抜けみたいにしか見えんのやけど。お前がポケモンを使いこなすすごいとこ見せられたのですか。そう、逆にね。
おい相棒、なかったことにしてすだかるぜ。ね、へっ、イリマのポケモンなんかいりません。シャレ、寒いよ。もう一度やれやれですね。なんかサニーゴおった今。お疲れ様。君もポケモンもお疲れ様でした。ありがとうの気持ちを込めてポケモンを元気にしますね。お、ありがたい。みんなどういう能力持ってんのそれ。傷薬を使ってくれたってことかな。さてと、トレーナーズスクールから君たちが気になっていました。福井博士に連れられてきた君はポケモンと力を合わせあっさり先生に勝ちました。はい、僕の試練に挑めるかチェックさせてもらいます。え、戦闘っすか。頑張るよ頑張るよ私。穏やかな笑顔だな。キャプテンイリマが自慢するポケモンたちご覧あれ。何匹？キャプテンのイリマが勝負を仕掛けてきた。王子様みたいな感じやね。あ、2匹か。よし、やってやろうじゃないか。ヤングース、ん？ヤングースということは？何その構え。どうしようかな、ヤングース対決してみようか。うちのヤングースの方がレベルは上だぞ。追い打ちとか効くんじゃない？ノーマルタイプに効くよねきっと。ヤングースは、はあ、やべえぞ。あれ？ただの効果ありか。微妙だな、じゃあ。まあ、いっか。追い打ち。ヤングースはさ、進化したら何になるんやろ。全然聞いてねえし。やばくね？ちょ、ポケモン交代させよう。それじゃあ、コラッタで行く？じゃあ、コラッ、あ、待って。あれじゃない？ツツケラの、ほら、ツツケラの岩砕き。おっしゃ、入れ替え。ヤングース対決はちょっと譲るわ。おーし。なんかさ、ヤングースの、なんなの？体重が重いの？体当たりすげえ威力なんだけど。いっけ、岩砕き。だってこっちの方がレベルは高いはずやのにさ。なんなんだ、なんなんだ。絶対ちょっと普通より重いやろ君ら。やべえ。いけ、岩砕きで。おっしゃ、効果抜群。お、ツツケラがレベル12に上がった。やったね。お、そして足まりがレベル13に。ドーブル？マジか。ドーブルね、ちょっと待って、どうしよう、何でいけばいいんだろうか。ドーブルでしょ。ちょっとコラッタで行ってみよう。入れ替える。ドーブルってノーマル？エスパー？なんやろ、ノーマルかな。あー、かわいい。思ったよりでかいな、なんか。よし、噛みつけ。あ、間違えた。噛みつくんだ、コラッタ。怒りの前歯とか欲しいね。はあ、みんな体当たりがすごいぞ。どう、もう一回じゃいけんね。あと二回ぐらいはないといけなさそうやね。これは、電光石火いけ。うおー、マジか。どう、いける？耐えてくれよ、こらった。クソ、やられてしまった。じゃあちょっと足回りでも、まああと一発でやっつけれるけんね。あー、コラッタのレベルアップの機会を。チャームボイス。待って、傷薬とか使わないで。そう、よし。じゃああと水鉄砲でいけるんじゃないかな。何それ、木の葉って何？え、草タイプ。いや、あと一発でいける。畑、畑。ああ、その技を使うのはやめておくんなまし。おし、オッケー。
お、コイルがレベル8に上がった。やったね。レディバがレベル11に上がった。みんな順調順調。はい、君の勝利ですね。おお、結構な。結構なお金をもらったよ。さすがキャプテン。君は、いえ、君たちは面白いチームですね。ぜひとも茂みの洞窟での試練。その名も、イリムの試練に挑んでください。あ、これが試練じゃないんか、そういえば。場所は2番道路の先。ロドム図鑑を見てくださいね。では、アローラ。了解しました。アローラ。2番道路に行こうろと、いろんな建物もあるみたいろ。いろんな建物？ 2 番道路に？そうなんや。ちょっと一回回復しておきたいから、ポケモンセンターへ向かいます。ポケモンセンターどこやったっけ？ん？ここ？いや、違うな。向こう側か。向こうの、お、なんかヤングースおったよ、今。ほい、到着。はい、ということで、じゃ今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。